帰る？ちょっとお母さんに電話しろ。地震帰れって言え。地震です。一般道路の状況です。八尾枚方線は事故の調べのため両方向とも通行止め。地震です。大阪府で地震。次の地域は強い揺れに警戒してください。京都府、大阪府、滋賀県、兵庫県、福井県、三重県、奈良県。